続いて、リュウジさん行きます。よーし。よいしょ。ドドン。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。くしゃみ。実際、お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。ピピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいのやと。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、許してくもうださい。可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。それ丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのにこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。かわいい。大丈夫？かわいい。最後にありがとう。最後に笑いをそうだね。ない。笑いをつける。つけた方がいい。つけた方が、可愛さが際立つから、くしゅ、可愛さってトータルでなるみたいな。くしゅ、えへへで。魔女みたいな笑いを最後に入れてもらうと、ちょっと、くしゃみが可愛く聞こえる。なる。逆の最後。なるほど。じゃあ次、できるからちょっと、うまくできなくてもちょっと、許して全然、ください。もう可愛いので全然。可愛いやつか。よし、可愛いやつ。よし、可愛いやつ。いきますよ。最後の笑いまで含まれてる感じですか？魔女みたいな。笑いの。ごめん。それ丸さんもぜひ。私も。可愛いのお願いします。笑いがこれ私お手本になったんです。じゃあ、いのにこれを踏まえて、かわいいくしゃみお願いします。わかりました。私まだお芝居の中でないんですよ。そう、くしゃみする。ちょっとね、いいのやと。ちょっとお手本見せていただいていいですか？声がでかい。声がでかいよ。いいですよ、お願いだよ。遠慮の声がね。くしゃみ。実際お芝居でくしゃみとか、たまに、あるね。ピピが今スタジオにね、いるんですけど、ちょっと落下しました。今、救助しました。はい。で、何でしたっけ？くしゃみ。くしゃみ、実際演技でされたことあります？続いて、リュウジさん行きます。よーし。よいしょ。ドドン。ドドン、こちら。ラジオネーム、ロブスターさんからいただきました。ありがとうございます。かわいいくしゃみの仕方を教えてください。あらくしゃみどうですか？かわいいな。くしゃみね。くしゃみ。